同じ動きで肩幅よりちょっと狭めにしてつま先はまっすぐからちょっと内側で、ここで沈みです。不意に股関節、膝、足首って抜くんですけど、特に意識するのは股関節を後ろに引っ込めるっていうような感じで、ピタッと。ここから見ると、やっぱ姿勢はまっすぐにしてお尻を後ろに突き出す。それをちょっと早くやると、こんな感じですね。で、使うところはどういうところですかとしたら、転換とかで入りながら、ふっとこう使って落下する瞬間に、股関節を、この力を使って、